南フラノ町は北海道空地郡にある町。町名の由来は1908年に下フラノ村から分離独立した際、フラノの南方に位置していることによる。太陽と森と湖の町を町のシンボルテーマとしている。2001年にフラノのラベンダーとして環境省から香り風景百選に選定されている。 南フラの町を含む一市六町村でフラの美瑛観光景を形成している2009年に伊藤を保護することで生物多様性を維持して自然環境を保つため日本国内初となる単一魚種の条例南フラの町伊藤保護管理条例を制定した北海道のほぼ中央に位置し北東に 大雪山系の十勝岳連邦、南東に、日高山脈、西には、富良野足別同立自然公園の足別岳や、夕張岳を主砲とする夕張山地があるなど、四方を山に囲まれている。総面積の約9割が森林地帯であり、町の中央には、金山ダムによってできた人造湖がある。内陸性気候のためび格差、年格差が大きく、 年平均気温は約摂氏5.0度、年平均降雪量は1メートル前後となっている。南フラノ町の歩み、山小警察消防高等学校中学校、小学校保育所市民大学講座機関産業を農業とし、豊かな森林があるため林業の振興にも取り組んでいる。工業も行われており、石灰石を再興している。観光は、かな。 山湖周辺を生かした自然体験型観光が行われている。立地企業組合商業施設金融機関、郵便局宅配便イクトラ駅道の駅南フラの新カリカトンネル内に上落合信号場が設置されている。また、赤昌線が町内を通っているが、駅は設置されていない。路線バス都市間、バス町内を通る幹線道路はシーニックバイウェイの大雪、フラのルート、 大雪、富良野、十勝を結ぶ、北海道ガーデン街道になっている。国指定町指定アウトドアは、カヌー、ラフティング、キャニオニング、ダッキー、リバーカヤック、キャンプ、釣りなどを楽しむことができる。南富良野町では、高齢地の気象を生かした農業が行われており、ジャガイモやニンジンは北海道内屈指の生産地になっている。また、バタジャガ、スイートコーン、 ホクホクカボチャの雪化粧、クマササ茶、フラノ高原蕎麦などがあるほか、ご当地グルメでは、ナンプエゾカツカレーがある。テレビドラマ、映画名誉町を民南フラノ町町民検証。私たちは、太陽と森と湖の町南フラノの,の町民です。先人の開拓精神を受け継ぎ、太陽のように、暖かく森のように、たくましく湖のように、清く豊かな夢と希望に、 溢れる街を作ります。1. 健康と安全に努め、明るい家庭を築きましょう。1. 勤労を尊び、社会に貢献する自分を磨きましょう。1. 感謝と思いやりの心を持ち、豊かな自然を生かしましょう。1. 知性を高め、強度に根ざす文化の街を作りましょう。平成2年9月27日制定行政産業観光、ありがとうございます。